こんにちは、すずです。今日は急成長 IT 企業キスさんの働き方を密着取材していきます。お邪魔します。おはようございます。おはようございます。株式会社シフトで3年目としてプロジェクトマネージャーをやらせていただいている伊藤都築と申します。今日1日やるタスクをまず整理しようと思っていて、自分が今抱えているタスクを全部出した上で今日どこまでやるみたいなのを整理しておこうかなと思ってます。在宅比率は部署にもよるんですけど、はい、まあ、僕の部署だとほぼ 100% 在宅ワークになってまして、お客さんのパソコンとかがいくつかあるんですけど、まあ、こういったのを受け取りに行ったりするときに、まあ、外出するぐらいですね。はい、じゃあ皆さん揃ったということなので、本日の朝会始めていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、じゃあまずは亀谷さんから、昨日の実績と今日の予定について教えてください。じゃあ今日ISO対応あるっていうことなんですけど、これに関しては、承認依頼のメールの部分まで、まあ、昨日中に出しているっていう認識でいいですかね。はい、じゃあ他に共有事項等もないっていうことなので、本日の朝会はこれで終わりにしたいと思います。本日も一日よろしくお願いします。0398って、昨日回収終わったじゃないですか、一応。この後、確認開発機で、もう一回ユーザー縛りとか外して、もう一回テストして、そうですね、まあ絶対やりたいのは、移送の承認依頼を送るっていうところ。一番大変だったのはやっぱり初案件になりますね。どの仕事も対象はあると思うんですけど、はい、研修したとはいえ、割とわからないことだらけの中、現場に入ることになって、そこでやっぱ学べました。先ほどの社内検定の制度があるっていうような話で、その検定に受かるような知識とか考え方があれば、現場でもやっぱ働いていけるっていうようなものになってるので、まあ未経験でもそこの能力を磨いていけばいいんだなっていうのが割と明確です。新入社員として文系未経験とかでも、もちろん活躍しやすいとか成長しやすい制度が整っている会社ではあるんですけど、まあ一方で中途の入社の方とかでも IT じゃない経験をされてきた方が入ってきても、まあ同じように活躍しやすい環境だったりとか、自分がいた全然関係ない業種の知識を活かしながら働いたりみたいなのもいるので、いろんな方がいて面白いなって思いますね。シフトさんにはいろんな働き方やいろんな人がいるということで、営業チームのベテラン社員さんも調査してきました。野城谷亮と申します。シフトの営業本部の中で通信メディア営業グループというところでマネージャーをさせていただいております。シフトが持っているさまざまなサービスを実際にお客様に商談を行って、まあ、提案したりとかヒアリングをしたりするような仕事をさせていただいております。皆さん今日もよろしくお願いします。お願いします。はい、先週ちょっと大きくあったお話 で、まあ、すごく分かりやすい結果が出てますと。ここに対してやっぱしっかりオポチュニティあるんで、セキュリティとクロスセル両方しっかりやっていきましょうねっていうのお話になってます。気づいたら一気通過でもうグループ営業がやってて、僕がこうウォッチできないみたいなところがあるので、はい、そこの仕組み作り今後どうするのかなって。そう珍しくパエリアも混んでるな、今日。ライス大盛り無料だったっけ。失礼しました。はい、ありがとうございます。何種盛りかしますか。一種盛り、パラペーニョトッピング。ありがとうございます。シフトって結構ちょっと尖った人を取る傾向にあると思っていて、一芸に見入れてるみたいな、そういう人はもう生きられるし、もちろんなんかすげえバランスがいい人もいるし、両方が集まって面白い会社になってる感じはすごいします。それこそ60歳超えた人とかも中途で入ってきたりするんで、そういう人たちがねまだまだバリバリ働いてると、僕らも頑張んなきゃって思うし、そこら辺面白いしね、普通の会社ではないなと思います、新卒の会社には。次のミーティングまで15分ぐらいいたんで、はい、情報収集の時間に当ててます。労働時間とか勤続年数とかそういうのは関係なくて、自分の与えられた仕事で成果を出していく、でさらに言うと与えられた仕事の範囲以外でも何かを良くしていくっていうところでしっかり成果を出すと、その分ですね年齢とか関係なく評価がされるっていうところがやっぱすごく気に入ってるところですね。もともと IT 業界にいたっていうのもあって、 IT 業界の構造的な問題、まあ、そこに対してシフトはまっすぐにアプローチして多重下構造をぶっ壊すっていう風に代表の単元をずっと言ってるんですけど、その理念にすごく共感したっていうところと、ここで
IT 業界の構造上の問題についてちょっぴり解説します。多重下請け構造とは、最初に開発を受けた大手企業が受注した案件を中規模の企業に開発を委託し、受けた中規模の企業がその案件をまたまた小規模の企業に開発を委託することで、だんだん注文を受けるエンジニアの受注単価、そして給料も低くなることです。あとは営業的な側面からすると、成し遂げたいビジョンとか共感してもらいたいビジョンを持ってるってことは、結構お客さんでも訴求しやすいなと思ったんですよね。シフトだったらそういった思いを継続したままお客さんに対してアプローチできると思ったので、シフトに決めました。はい、ということでお昼休憩後の伊藤さんに戻ります。メンバーの方から質問の対応があったので、まあ、そちら質問に答えていこうかなと今から思ってます。で、トランザクションコードでスラッシュ O の SE16N って叩いてもらっていいですか。あと勘定コードですね、そこにも設計書に書いてあるその値を入れていただいて、この後るそのお客さんとの会議があるんですけど、はい、その内容が映っていただくのはセキュリティ上の問題があることなので、はい、ちょっと一旦その会議には対してちょっと退出していただいてもよろしいですか。すいません。はい、もちろんです。頑張ってください。はい、すいません、ありがとうございます。シフトに決めた理由というか、就活の時の軸は、まあ、3つあって、まあ、1つは自分が成長できるかっていうところと、会社の社風ですね、あとワークライフバランスっていう部分も自分は軸として持っていて、成長っていうところに関しては1日8時間とか、まあ、そのぐらい絶対働くことになるじゃないですか。8時間働いてお金をもらうだけだと、時間をお金に変換したみたいな気持ちになるじゃないですか。でそこでプラス自分が成長とかできたら、時間をこう払って、まあ、お金と自分のその能力みたいなのを得たっていうのは方が得だなっていうふうに思ったので、同じ時間どうせ働くんだったら自分が成長できる会社がいいなっていうふうに思ってましたね。そうですね、まあ、実際その少ないっていう会社は多いと思うんですけど、まあ、本当に少ないのかなっていうのはやっぱ入ってみるまでちょっと半信半疑みたいな部分で、やっぱ波があったりするので、ゼロの時もあれば月末だけ忙しくて増えるみたいなのがあって、今月残業多いなって思ったりする時に残業時間確認すると、まあ10時間ぐらいだったりしますね、割と。今もう終盤の作業ですか。今日やったことと、はい、まあ、残った作業と明日どうしていくかみたいなあたりをまあ整理しているところです。はい、終わりました。お疲れ様です。ありがとうございます。自分が日々働いていて、はい、できるようになっていくことが増える、自分の成長を感じられるっていう部分が、はい、まあ、すごい楽しいですし、未経験で入った時には、はい、自分技量とかも特になくて、お客さんに貢献とかできるのかなって思ってたんですけど、実際そのいろんなスキルが身についてきて、お客さんと働いていると、うちの会社ならではの知識とかであったり技術で、お客さんに結構感謝されたりっていうようなことも増えてきて、お客さんに感謝されるっていう風になるのがすごい嬉しいですし、まあ、そこをやっぱやりがいに感じますね。結構うちの会社未経験で入られた方も多くて、実際僕もあの文系で IT 未経験っていうような状況で、まあ、この会社に入らせていただいて、まあ、未経験で入っても誰でも成長していきやすい制度であったりとか、まあ、教え方考え方がうちの会社にはあるので、頑張って働いてみたいっていう気持ちがあれば誰でもステップアップしていきやすい環境じゃないかなっていうふうに思います。 IT 業界っていうとソースコードをたくさん書いたりとか IT エンジニアっていうイメージが強い方がいると思うんですけど、まあ、実際それ以外の仕事っていうのもたくさんあって、8割ぐらいの人がそうじゃない仕事をしてるんじゃないかなって思います。僕含め IT 業界で働いてみたいけど、まあ、少し未経験で不安だっていう方も入っていただくことはできるんじゃないかなっていうふうに思います。いや、伊藤さん今日はお疲れ様でした。いや、お疲れ様でした。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。